今回は秋深まる真庭市友禅にスポットを当ててみました。ナイトアップも美味しいですね。エゴサキのチューリップ、はい、かなり食べやすくなってます。うん、旅館来たっぽい。旅館？温泉旅行来たみたい。めっちゃここ、こちらのお店、古民家を改装してのお店だそうで、昔ながらの落ち着く空間になっております。いいっすなぁ、なんかいい旅館来たっぽい。旅館？温泉旅行来たみたい。こっち座ろう。ちょっともうくつろぎモードの時間。おばあちゃん家みたいな、ね、そう、わかるわかる。もうこの畳めっちゃ良くない？ここ畳といい、あの縁側といい、ね、そう、すごいいいよな。見える景色もすごいのどかなんよね。近所だったらすごいいいのにってめっちゃ思う、ね、確かに。うん、なんか普通にここでさ、うん、ご飯食べて寝たいんだけどお布団敷いてって思うぐらい休憩できる、うん、落ち着くような。そうで、やっぱ昼前って観光する場所だから、まあ結構、まあ、お買い物されても、まあ、結構距離はあるじゃん、うんうん、一回ちょっとここでご飯食べて、まあ、次、うんうん、まあ、その行きたいスポット行こうかなっていう思えるぐらいこうゆったりできる、ね、いい場所も道中だからちょうど、ね、そうそうそう、来やすいし、本当に場所がいいしくつろげるわって感じ。こちらがあの麺の、あの変わりそばになります。で、鉄板の上にあのお蕎麦を焼いて、あとつけだれで食べていただくような、あとはこう混ぜカレー、あと後で出てきますけど焼きそばで、ちょっと一つ変わり種で、あのそば飯を用意してますんで、はい、あります。あ、これ日中もあの今は出せられますんで、うん、はい、あのご要望があれば生ビールか。こちらは何かあるんですか？あの、あ、手の先の中ですね。あ、なるほど、はい、大仙鶏ですね。大仙鶏ですね。ありがとうございます。はい、手の先のチューリップ、はい、かなり食べやすくなってますね。え、いい匂い。めっちゃいい匂いする。めっちゃいい匂い。マスク越しからもね、うん、いい匂いになる。じゃあ、これ手羽先のチューリップという大仙鶏の手羽先を食べてみたいと思います。いただきます。せーの、うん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 、食べやすいと思います。手もあんまり汚れない。
うんうん、サクサクだな、うん、これはスパイのが美味しい。これはビールが飲みたくなるやつですね、うん、すごい美味しいね。次あの変わりそばきますんで。はーい、うわ美味しそう、うわいい匂い。あのお好みであの赤おろしをあのつけだれの中に入れてもらって、で下におこげがありますんで、ここにヘラが入ってますんで、最後にちょっと焼いたそば初めて食べたかも、うん、で鉄板で焼いてるんですよね、おそば。そうですそうです。すごい、はい、すごい。じゃあこれをこの中に入れて、でそのあのレモンのスライスが下にありますんで、それをあのめんつゆの中に入れてもらって、うん、あ、まんま、はい、え、入れて大丈夫ですか。はい、もう全然あの、あのね、食べると、せーの、いただきます。うん、焼いたやつも美味しいですね。そう、茹でた後にちょっと焼いてるんですよ。で、あとその鉄板のその接地面でおこげができるような、うん、なんかおこげが、うん、あのちょっとカリカリしてるというか、おこげの味がこのつゆと混ざって美味しい。お待たせしました、混ぜカレーになります、うん、美味しそう。中心に卵黄があります。で、うん、あのかなりちょっとスパイシーに作ってますんで、まずちょっとスパイシーなまま食べていただいて、ちょっとスパイシーかなと思ったらこう卵黄を崩してもらって柔らかくして食べてもらう。なるほど、いただきます。うん、うん、わ、香辛料の味が最初に抜けていく、うん、なんかね、独特じゃない、独特、味、美味しい、うん、初めて食べる味、カレー、辛っ、めっちゃ美味しい、めっちゃ美味しいんだけど、めっちゃ美味しい、後から辛さが来る、うん、結構辛いね、後から、最初油断してバクバク食べたら後で、今そう、辛かった今。卵入りです。あ、なんかでも見た目からしてもちょっとマイルドになってない？色味が、あ、うん、食べやすいね。最初に入ってきた感じがすげえ食べやすい、うん、卵、あ、これいい、これ美味しい、うん、最初のやつもすごい美味しかったけど、うん、まあお好みかな、これはやっぱり、うん、辛いのめっちゃ好きだけど、やっぱ卵入ってると、うん、これはすごい食べやすくなるね、うんうん、でもあれ綺麗ね、あったけ、もうちょっと持ってきてるわ、うん、辛い、美味しい。でも私作ったスパイスカレーも食べてくれたもんな、辛い、うん、あれ美味しかった、うん、美味しい、うん、ね、あれ良かった、結構スパイスなんだよ、はい、失礼します。わー、焼きそばの店といえばやっぱり焼きそばですよね、はい、ほぼほぼ一緒です。これもあの最後ちょっとおこげがありますんで、それまためっちゃいい匂い、はい、めっちゃいい匂い、うん、甘みもあって、まあでも焼きそばの美味しさもあってって感じで、ヒルゼンの、まあ、栃木こうヒルゼンそばとかいろいろ有名なのがあるやん、うんうん、それを研究して作られたハイブリッド型らしい、うん、結構オリジナリティがあるっていうか、あのすごい美味しい。なんか野菜の焼きそばとか家で作るの打服ソースじゃないけど、うんうんうん、よくね、まあ一応家庭的な焼きそば、うんうんうん、のあのソース感が違うじゃん、ソースの味が違って、あのソースって感じじゃない、そうね、濃くないよね、濃すぎんから食べやすい、濃くないんだけどソースって感じ、うん、何なんだろうね、そば飯になります。わー、そばと
はい、ちょっとご飯が食べたい方はこちらの方がいいかなと。あ、なるほどね。うん、うん、さっきのそばより、うん、食べやすい。食べやすいな。美味しい。めっちゃ。これすごい好きだわ、うん、いいね。これ多分この野菜がしっかり中に入っとって、玉ねぎ、うん、美味しい。キャベツとか、キャベツも美味しい、うん、ボリューミー。うん、これだよね。うん、でまたなんかそばがさ結構長いからさっき、ちゃんとそばも感じられるよな。そばがちゃんと見えるっていうのがすごい。うんうん、いや本当にこの最初のこの変わりそばっていうのは私はめっちゃ美味しかった。うん、岡山の市内では絶対食べれない味だよね、うん、これは。なかなか、まあなかなかない味。味。初めて食べた。本当ね、おそば焼くっていうのがちょっと斬新だよね。すごい新しい味だったんで、ぜひこれは食べて、なんかインスタ映えもするし、食べてほしいなって思いますね。はい、いやでもとっても美味しかったです、はい、本当に。ここのメニューとかどうやったら見えるんですか？ここインスタグラムとかってあるんですかね？ホームページとか。作ります。あ、今後まだできたばっかりなので、今後オープン予定だそうなので、はい、まあお名前で検索。そうですね。ね。とあとは詳細はYouTube の下のリンクとかを、まあ、見ていただいたら全部載せておきますので、はい、ぜひぜひ皆さんチェックしてみてくださいということで、はい、ごちそうさまでした。ぜひ今日かわりそば食べていただければと思います。はい、めっちゃ美味しい。 あ、 ありがとうございます。あ、じゃあ中ちょっと靴脱いで入る形になるんで、そちらの方に靴脱いでいただいて、はい、中に中でお待ちください。お客さん1名様です。カナペコインスタ始めました。岡山のグルメはこちらからです。インスタグラムで検索してね。カバンスピチューブ始めました。こちらでは上げにくい動画、短い動画などはこちらで公開しております。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。イエイ、ありがとうございます。はい、どうも。